はい、すいません、遅れました。音声聞こえておりますか？どうですか？聞こえてますかね？大丈夫でしょうか？これは、何ですかね、物を、これ、この僕らの家から持ってきたテレビなんですけど、それを運ぶときにくるんでたバスタオルです。クッション材なんだ。はい。はい、ということで、聞こえるということで、もう早速もう画面映しましょう。押しちゃったんでね。はい、こちら。はい、こんばんは。はい、ということでね、本日も始まりました、2WF シーズン2ファイナルでございます。もう最後ですか？もう最後です。うるせえな、英語。はい、もう英語実況席はもう元気いっぱい、いつも通り元気いっぱいで配信しております。はい、シーズン、まあ途中ね、ね、本当ちょっと言いつつも、はい、よくぞここまで来れたよ。そうですね、なんとか完走することができましたね。どうなることかと思いましたけど、ね、はい、いやー、ということでね、はい、早速本日の、金曜日の 2WF、はいはい、おなじみの怪しげな、はい、メキシカンみたいな格好してますけど、ね、はい、この、あ、はい、はい、どうぞ。本日の T シャツは分かったかしら、ノーカープノーライフ。ほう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 、はいはいはい、はい、なるほど。私はですね、あのね、今年はね、はい、野球ないんですよ。まあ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 、そうですね。もう毎年私は必ず年に5回、ってしないでください。6回は、はい、野球を見に行くというサイクルで、はいはいはい、人生を生きてまして、はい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 、はい、それ今年はそれが一回もできなかったんで、まあまあそうですね、一回も今週も今年もユニフォームを通すこともなく、はいはい、あとこういった T シャツ、まあ大体ユニフォームの下はカープシャツを着てるんで、はいはい、これもカープシャツなんですよね。はいはいはい、なるほど。そういったものを着る機会もなかったんで、はい、せめて、ここで着て、うん、今年のああ、なるほどなるほど、晴らしたいなと。はいはいはい、ちょうどさっき見たらね、あの横浜に3対1で勝ってましたよ。シャット勝ってましたよ。いや、逆転するから、はい、あ、まあ、思いっきりカープはね、再開争いしてるんですけど。そうですよね。で、これなんかね、あのタワーレコードかなんか の, あのコラボ、あ、だからそのカラーリングというか、黄色で、はい、ノーライフ、ノーミュージックノーライフ、はいはい、あ、本当だ、タワーレコードって書いてある、あれのノーカープノーライフバージョンで、はい、多分これがあのクルリのボーカルの人なんですね。これクルリ、クルリっていうあのバンドのボーカルの人で、多分そのカープファン、カープファンの人と、なるほどなるほど、カープとタワーレコードがこうコラボしてみたいな、はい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 、カープのミュージシャンとはいはいはい、カープがコラボするみたいなやつの多分 T シャツ、ね、なるほど。まあ、なかなかね、球場以外ではなかなか着づらい。あ、まあまあ野球の、はい、シャツとかはそうですよね。はい、まあ、だからこういう木にこそ着たいなと思って。はいはい。はい、岸田茂さん。そうですそうです。おお、はい、ほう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 。もうなるほど。有名な方です。へえ。あとちなみに奥田民生バージョンですね。え？奥田民生もカープファンです。へえ。まあそういったあのミュージシャンとのコラボシリーズが何枚かあって、はあ。それは一着です。なるほど。今年は今日しか着れません。まあまあ、そりゃそうですからね、なかなか球場にね、観戦しに行くっていうのも難しいですから。はい、ということで、私の T シャツは、はいはい、何も映らん、なんだこれ、出たバーバー、はい、これ、シーン一丁らじゃん、はい、これ僕は見たタイトルマッチの時だけ来てくれた。そういうわけじゃないけど、そういうわけじゃないけど、死んでる、はい、ということで、これ本当にね、私の大事な大事な T シャツなんですよ。ビッグマッチ用ですよ。ビッグマッチ用です。これは本当にもうね、若手の頃からあのツアーでね、いろんなところに行くたびに私はこの T シャツを着てね、はい、これは本当大学時代の親友からもらった T シャツで、これを着てもうこいつを全国に連れて行こうと。あなたのシリーズ全部大学時代にもらったやつとか手に入れたやつばっかりじゃない？ねえ、何年着続けてんの？いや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 、それは大事に、いいことだ、そういいことだけども、で前の恋姫のシャツに関しては別に着てないですから、ね、もうコレクションだから、ね、そうコレクションですから、
そう、このババア T シャツね。これは私の買ったものじゃないんで、本当あのもらったものなので。これはね、確かにね、あの売ってればね、ちょっと悩みますよね。そう、うわ、うわーってなりますよね。この形になるよ。そうそうそう。買わないけどね、そして。え？なるけど買わないけど。ババババア T。だって着ないもの全然。いやいやいや、怖い。そう、ババア T シャツはもうどこでお買い求めできるのか全くわからないですけど、もうもらいもんなんで。ガタロ先生のね。そう、マンガタロ先生のババア T シャツ、これね、本当に大事な大事な、もう今でも大事に。ここが磨こう。この日は勝負パンツみたいなもんだよね、だから。そうそうそう、勝負パンツみたいなもんですよ。そうそうそう、勝負シャツですよ。そう、あの普段着としては一切着てないですから、何か試合とかそういう時の時しか着てないですから、勝負シャツです。シーンって死んでるけどね、勝負にしても。勝負シャツにしたら死んでるシャツなんだけど。いやーこれね、いい T シャツだと思うんですけどね。いやいや、いいですよ、悩むもん、絶対悩むもん。そう、このババア T シャツ、ね、この大事な大事な T シャツを着て、うん、シーズン2のファイナルをね、迎えようかなと。うん、しょうもないけどいい企画だね、これ。そうですね、最初の5分間を。そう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 、これこの企画でもそんな何回もできないですよ、うん、もうないですよ、だってもう持ってないもんな。本当に勝負パンツを、パンツを出すんですか。もう履いてる。今日のパンツはこれって。次はじゃあサードシーズンがもしあれば。大丈夫かな。金曜日は勝負パンツ。大丈夫かな。アカウント的に大丈夫なのかなそれ。勝負パンツ。まあまあなんですかね、あの何、家用のパンツってあるじゃないですか。何、家用のパンツって。ツアーとかに一切持っていかない用のパンツ。もうヨレヨレのさ、ボロボロの、あのだから部屋着のハーパンみたいな感じですよ、ボロボロのやつ。私はそれが、うん、試合のカバンの奥底に1枚必ず忍ばしてる。なんでですか。アンダーを忘れた時にそれを履くっていう。なるほどなるほどなるほど。それが結構確かアンダーって意外と役に立つ。意外と忘れますからね。わかるわかる。そう、アンダーパンツ、あのちっちゃいんですよね。ちっちゃいし、やっぱビキニの、そうそうそう、さらにビキニのさらに内側に着るのやつ、そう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 、が多いからね、大体。うん、で大体あの、あ今日はコスチュームこれこれってポンポンってやってると入れるつもりがもう洗濯物の中にある時があるんですよ。忘れやすいのよ、アンダーって。そう、ちっちゃいから。で、それを着用に入れてる予備用の。古いパンツ、もうへたってる、ヨレヨレのやつ、黒だけどみたいな。はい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 、黒がちょっと白みがかってるみたいな。洗いすぎて、はいはいはい、水が入っちゃってるみたいなの一番入ってるんですけどね、代表として。そうだから、それ以外は一応勝負パンツになるんじゃないですか。ね、うん、まあ、なんとも思ってない、パンツとしか思ってない。私だって大事な試合でこのパンツ履こうなんて思わないもん。あ、まあ試合の時は、うん、そうですね。でもあー、なるほどね、デート的な、ね、そうですよ、そうですよ、デートの時に。そんなの、まあ、も私も結婚しても10年近く経つ。まあまあまあ、確かに。いやいや、それでもデートの時はやっぱりしっかりと履いてた方がいいと思いますよ。女性はね、いつまでもそういうのが多分嬉しいと思いますよ。わかんないですけど、知らないけど、結婚もしてないし。じゃあもう、来シーズンは野上のショーパンツを見る。やだわ、やだわ、それは。やだな。じゃあそれを見るためにもぜひね、あのサードシーズンのの、プールをしたいみたいなね。怖いわ、サードシーズンでパンツ見せて、第5シーズンのターザン見せて。最上の、もう一番一番入っていくからね。最上9って呼んでもらえる。わあ、まあまあまあ、以上、第、ね、サードシーズンやることになったらもちろんいいですよ、はいはい、それは。聞きました。もういいですよ、これでもサードシーズンが始まったら、サードシーズンの金曜日は私の勝負パンツを直見せする。そうだ、直見せが怖いんですよね。直見せが大丈夫なのかどうかっていう。そうなの、なんかどうなんですかね、ああいうのって。知らん。パンツを直見せしてる動画を見たことないからわかんないんですよ。おっさんのパンツだからこそじゃないですか、不快みたいな。なんかおっさんのパンツ、パンツの話しだし
コメント一件もなかった。そうです、もうやめましょう。もう十分でしょ。こんな話。じゃあやりましょう。はい、ということでね、はい、シーズン2、ファイナル、いよいよ、はい、としたいと思います。はいはい、まずは、この、ちょっとね、マウスの反応が悪いんですよ。いっぱい繋いでるから。よし、おいで。はい、それでは、リング上の映像を映したいと思います。はい、それでは、リングアナウンサーお願いします。マイクを自前のマイクスタンドらしいですよ。あ、自前なんですかあれ。毎回自前のものをこのために持ってきてくれてるんですよ。うちにはないですもんね、マイクスタンドなんか。だからバンドやってると持ってるもんなんですかね。そうですね、マイクスタンド。さあ、ということで、2WF ファイナル、はいはい、本日はタッグマッチデーということで、はい、さあ、最初に入ってまいりますのは、これはチチャリードの曲？チチャですね、多分。チチ多分。お、引っ張るね。止めますね。どうした？引っ張るね。終わったよ。終わった。どのタイミングで？斬新。曲終わったタイミング。入場曲。よくよし。本当に。アイスを洗うな。ワクワク第10名。新しい入場でしたね。いやそうですね。斬新。1曲使い切るまで何も入ろうともしないという。さあ、そして最後の X ですね。さあ、そうです、2WF 最後の X、 一体誰が出てくるのか。あ、なるほど、全部聞いてもらいたかった可能性もあります。そういうこと。確かに CD 化とかしてないですからね。確かに。おーほーほー、最後で。なるほどなるほど。わあ、なるほどなるほど。花火が来た。ということは？ということは。おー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 、まさかのシーズン2最後の X は花火達也、そしてマシモケンゴ、チャンピオンチームですよ。2AW のタッグチャンピオンが最後の X でやってきましたよ。出たね。この辺はダメですよ。ダメですよ。触っちゃダメです。触っちゃダメですよ。触っちゃダメ。触っちゃダメ。それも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 ダメ。怖いから。さあさあ、最後の X、 マシモケンゴ、花見達也の 2AW タッグ王者名。これみんなツイートして、みんなツイートしてね。そうかそうか、今日の X は 2AW のタッグ王者だよってツイートしてね。だからね、まだまだ今始まってもないから、はい、今ぜひ宣伝してください。さあ、そしてね、2AW、2WF、シーズン2ファイナルも、もちろんこの YouTube ライブ、そして 2AW 公式インスタアカウントからのインスタライブ、そして 2AW 公式 Twitter アカウントからの、Twitter ライブ、こちらの
3画面からの、配信を行っておりますので、はいはい、ぜひともね、複数台持ってる人は、そうですね、もう複数で見て、いろいろ楽しんじゃってください。各視点から。はい。はい、さあさあ、これは、さあ、最初はチチャリート賞金、真下健吾からのスタートですね。この2人はね、なかなか対戦して、ちょっとね、はいはいはい、チチャリートいいですね。いいですね。向かっていく姿はいいですよ。蹴りで入っていくってなかなかいないですよ、はい、どちらもね、一応蹴りを得意にというね、戦いの軸にしていっている選手ではありますけれども、はいはいはい、あ、一撃が、さあ手数でいってほしい、手数でいってほしい。だからね、その空手の実績で言えば、はい、チチャリートだって負けてはいませんからね。はい、そうですね。さあ、しかしグラウンドの速さは凄まじいですね。これはやっぱりどうしても上になられちゃいます、はい。やっぱりこの体格差ですとね、やっぱ上を1回取られると厳しいですからね。いいですね。まあ、でも確かに、チチャリートが足元から崩していこうとするっていうのはいいかもしれないですね、はい、あの、サーブとしては。そうですね。なかなかこう打撃やる者同士の戦いが、そうですね、斬新な感じですね。おお、いやいや、これはもうあえて受け切りましたね、あそこは。教えてやるかのような、そんなんじゃ当たんねえぞと出てきたのがね、これちょっとファーストシーズンでは考えられなかった、まあ、はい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 、感じではあるんですけど、ね、そうですね。要はもう花見達也が X として出てきて、はい、大暴れるんですよ。確かにそうですね。これファーストシーズンだったらそんなことなかったんですよ。確かにそうだ。戦う側も名前を発表されている側として、はいはいはい、確かになかった。はいはいはい、今日はね、この数ヶ月後には、X って、はいはい、歓声が上がると思う。いやー、確かに確かに。だからもうそのね、若者の数ヶ月の成長の速さを、ね、早いですね、本当に体感できるというか、うん、さあ、ここで二人で攻め立てていく。ブレフのね、ファーストシーズンの第1回目の X はマシモ健吾だったんです。はい、そうですね。そしてセカンドシーズンの最後にまたマシモ健吾出てくるというね、はい、かわして、ネックブリーカー、あれ、もうあれ、なんで浦野さんと私じゃないのって、あれ、プロレスクール、なんでやなんでプロレスクール なんでって言われてもなんでって言われてもこの間出たでしょ。そう、一回出たからってしか言えないな、多分さあ、元気ね、やろうと。確かに確かに、ちょっとまだね、こうへばりには早いですよね、うん。あ、あ、胸にパンチ入ったよ。そう、あれをね、繰り返しほしいです。おー、いいですね、いいですね。さあ、ガンガン打っていってほしい。さあ、そしてロープへ、あと逆に振り返された。おー、耐えた耐えた耐えた。ちょっとこれをロープ下げて、おーっと行くのか、おーっとっとっと、危ない危ない、壊すことないと。おー、挟まった挟まった、吉田が、吉田がシャッターの相手に挟まったぞ、今挟まってる。大丈夫か、あーって言ってる大丈夫か。チチャティホーセって何、あー、二次災害が、ごめんなさい、ごめんなさい、あー、結局、結局、うわー、もうぐちゃぐちゃ、いやー、本
と日本語側でよかったね。よかったっすね。いっぱい機材置いててよかったっす。あ、落ちちゃった。落とされちゃった。せっかく引っかかってたのに。机引いちゃったせいで、落ちちゃったよ。試写艇放送ね。試写艇放送は、昨日のモアキューライブで、チチャと若松が二人で、自分がツイートしたら、右側に、ダメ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 こっちはダメこっちはダメこっちはダメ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 機材が、機材があるから、機材、こっちはやめて、怖いから。ゴキブリよよ、ゴキブリよ。それダメそれダメそれ本当にダメなやつだ、多分。すったりしたらダメなやつ。怖い。それで、チチャリートの写真を見て、チチャリートですね。そう、藤田さんが、右に映ってる方は月亭方正さんですかっていう。違うんですよ、月亭方正さんの方じゃないんですよ。いや、さっきね、たまたまなんですけども、はい、海外の映像が流れてきたんですよ。はいはいはい、私の携帯、スマホ、はいはい、SNS で。で、そこに出てきたサミー・ギバラっていう選手がね、はいはいはい、かなりそっくりなんですね。あ、そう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 。たまに僕、ちらっとそういう情報を見てて、サミーそっくりだ。はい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 、を見てて、どのぐらい似てんだろうと思ってて、ね、さっき見たら、そっくりですね。似てるんですよ。今の特に花見なんで。そう。顔が似てんのかな。顔が似てる上に顔の雰囲気は似てますよね。でもサミー・ゲバラは、あ、一回なんかうち来ましたよ。うち来ましたよね。そうですよね。一回今やね、結構な向こうのトップ選手なんですね。そうですね。いろんなところが、でも花見としてはね、はい、サミーに似てるって言われてる、やるんじゃなくて、そう逆ですよね。サミーが花見に似てるって、そうそうそう、言わしたいですよね。できればなんとか返した。しかし勢いを、おーっと、おーっと、ここで、あー、飛んでいた、爪が上がった。いや、さすがですね。もう状況ね、はい、瞬時に判断できますから、ね、はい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 。あーっと、ここで逆水平チョップ、一気にロープまで吹っ飛ばして、そして、おー、そうですね、勢いついてますから。さあ、そしてここで若松にタッチだ。さあ、一気に一気に攻めた。あーっと、しかしここで勢いを止められたか。しかし逆にボディスラムで投げていった。躍動感あります。そうですね、いいですよ、いいですよ。さあ、そして、はいはいはい、いい位置じゃないですか。いやー、ここはもうね、少しロープに近いか。もう何、足が気にしなくていいよ。いや、そうですね、もうがっつりがっつり腰を落として、ここで一気に絞り上げてダメージを与えておきたいが、いやいやいや、全然諦めちゃダメ、まだね。さあ、ロープブレイクでも離さない。いいですよ、いいですよ、いいですよ。さあ、一気に一気にいってほしい、勢いのままに、うん、さあ、そしてロープウェフルが耐える耐える。おっと、カニバサミ、そしてそのまま、おお、何度もや、何度もや、カニバサミのまま足を固めて、そしてさらに変形の STF のような形にはなってましたね。新しい入り方ですね、面白いですね。さあ、そしてこれはちょっと青コーナー勢いを止められた感じあります。そうですね。しかしここで、ここで勢いのままに、そうそうそう、打ってほしい、打ってほしい。あ、いいぞいいぞいいぞ、いけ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 、よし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 。さあ、ここで、おっと、顔面顎に入ったな。そして、ちょっとね、一発一発やね、的確に、的確ですね、ついててちょっとね、はい、どれでもどの技でもスリーカウントとか、いや、そうですね。さあ、そして、スリーパーホールド、スリーパーホールド。
最近花見このスリーパーホールドから、コブラクラッチかなあれは。ああそうですね。つなぐというですねあのパターンを使ってますからね、はいはいはい。これもそのパターンかもしれませんけど。おーっとしかしここは耐えて勢いを止めての勢いをつけてのエルボスマッシュ。このタッグチャンピオンになって、ベルトを持つ立場と、はい、花見がね、やっぱこう自信に満ち溢れてます、ね。いやそうですね。はい、立場が人を作るということはありますけども、はい、ベルトがね、人をさらに成長する。おーっとー、跳躍力のあるフライングエルボー。さあここで攻められていた鬱憤を晴らすことができるか。さあボディースラムで投げ切った。いいぞいいぞいいぞ、チチャ。あっと正面からの蹴りは耐えるが、はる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 、離せ離せと張ったが、えつぎり強烈だ。ちょっと側頭部にね、えぐい形入ったね今。さあタッグチャンピオンチームが2人で、おっとかわしたかわした、そしてダブルフリック。跳躍力が高い、その場飛びで高さはなかなか出せませんよ、はい、素晴らしい跳躍力を見せました。そして逆に攻め立てる、逆に攻め立てる、あっと高いジャンプ力を生かしてのバックエルボー。そして勢いをつけてこのままボディスラムで、おおいいよいいよ、決まった決まった決まった、いいよいい流れ、おおっと、あれはラダーが、あれはツイッターライブ用の、ツイッターライブ用のラダーが、いや乗ってなくてよかったですね。ちょっと倒れましたけど、危なかった。笹が乗ったらえらいことだった、はい。さあ花見が一人で通した、かわして、おっとこれはちょっとひょっとしたらひょっとするんじゃない、ニールキック、フライングニールキック、これはね、マシモゲンゴがラダーに挟まってるんですよ。おっとこれは変形のクロススペース、ちょっとしたらちょっと変形のクロススペースあるよ、これはこれはあるよ、逃げることができるのか。おっとなんとか、いやここは抑えておきたかった、まだいけんじゃない、まだいけんじゃない、いやそうですねそうですね、続いてるチャンスは続いてる、あーまた英語実況席、英語実況席がもうハイキック、こうして、そして、あー、スリーパーだ、スリーパーだ、おっと、そして、おう、サムソンクラッチか、サムソンクラッチ、おー、カウント2、おー、かわして、逆さ抑え込み、一気に抑え込む、カウント2、ハイキック、おーっと、おお、これは、これは、これはいいぞ、これはいいぞ、カウント入る、押さえろ、2、おー、ちょっと、今のはここ一気に、どうせギリギリでしたね、もう3でしょ今の、いやここ一気に、ここ一気に狙いを定める、狙いを定める、狙いを定める、いけ、あーと何とかブロック、しかし追撃、よしよし追撃、おーっとショートレンジのゼロ戦キックですかね、そして旋回式のブレンバスター、超えた、受け身が取りづらいブレンバスター、おぉ、カクス、ちょっと今も、破壊しましたね。さあ、そしてリング中央スリーパーホールド。ここで捕まって。ここで捕まると、そして腕を捉えて。コブラクラッチ。コブラクラッチ。コブラクラッチが、さあ、これが、これが花見得意の変形のコブラクラッチ。残念。さあ花見、いやいやいや、ちょっとちょっと、まあ結果は、うん、まあ 2AW パック王者組が勝利しましたが、はい、なんかあわやってシーンがありましたね、ひょっとしたらひょっとするよって場面がなんてありました、はい、いやーちょっとね、よかったですね、いやーよかった、いやー本当に食らいつくだけじゃなくて、ちゃんとちゃんと爪痕残しましたよ。なんかこう
がある戦いだったね。いやーそうですね。よかった今のは。揉めてますね、なんか揉めてますね。さあ、ちょっと、とりあえず、おーい、おーい、おーい、インタビュー、インタビューお願いします。コメントルーム、コメント、あれあれあれ、コメント、コメント、インタビュー、インタビュー、あれ、インタビュー、あれ、え、あれ、いやいやいや、違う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 、何何何よ、インタビュー、インタビュー、おい、おーおーおー、帰っちゃった、コメント出すんや、コメント、おいおい、いやちょっと何が起きてるか知りたい方は後であのインスタの方見てください。なんだよ、ファイナルなのに結局来ねえのかよ、なんでよ、インタビュー最後、シーズンズファイナルなのに、まあどうしよう、英語、そう、英語実況席、英語実況席、英語実況席、おいおい、ちょっと吉田、吉田でいいや、吉田でいいや、ちょっと座って、こっちこっちこっち。マイトレジャー。マイトレジャー、何が？何何何何？あ、テーブルが？テーブル is my treasure。Understand？ 宝？マイトレジャー。マイトレジャー、why kick マシモ ？Why？ Why many time come？ Why every time many come？ わかんない、わかんない、わかんない。Why come？ わかんない。Why you don't？Why？ まあ、あんなに。Because マシモやなみ、many come、many attack。まあまあまあ。Disqualification。They are lose。They are lost。まあまあまあ。Lose lose lose。まあまあまあ。Loser loser。テーブル席から見た感想を聞きたいだけなんだけど。そう、あのシーズン2を見てきた。I'm angry。I'm angry every time why come English commentary booth、well, English commentary booth、well, is God's place God's place God and God God's place yes God's place 神の why come why come、well, なんまあわかなんでか but、no. I think my ass revenge time I want あなたのお尻 I want お尻あなたのお尻、no! No! No! Why? Our revenge! He very stupid! Us! No! No! Us! 私のケツ、私の尻リベンジ時間。No! No! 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 Us! Us! Us revenge time! Our! We need! Our! Yes! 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 US! US! ASS!Yes. We need revenge match. Ah, so we ne, our ne, our ne. I want more my treasure. Yes, yes, yes. I want to save our. So all you are our. So my ass revenge time. No. Shut up, Eden. Shut up. My ass. My ass. No. My ass.私の尻めっちゃ痛い。吉田の尻が大変だよ。No! Us! Us treasure! I want more save!
I want the more save! その尻がね、そう、No! My hip, no! My hip, no! My ass, no! No problem! So, please! Season 3! Please! リベンジのためにね。I want to save! Much no need! はいはいはい。Much no need! I want to save! Just my treasure save!もう英語実況席を守るためにも、シーズン3を、Your Treasure と Your Ass を守るために。No! My Ass, no! Shut up! My Ass, no! Shut up! 本当、シリウスローの汗っかきっぷりすごいね。No! Because many time come! そうね、確かに。今日はいっぱい来てたもんな。Just talk! Former English commentary booth, just English comment.Just talk. はいはい、no sweat. No sweat. No, no sweat. But many time come. Massimo number one come. He like me. He like me. Many time come. Why come? No good. No good. No good. Very bad. Very bad. So. はいはい。帰ってくれ。もう帰ってくれ。もう閉める時間や。もう Get out! Get out! お前がや。Get out! お前がや。Get out! お前がや。Come on! Get out! Yeah. Why can't understand? It's stupid! Japanese commentary booth! It's stupid! Why can't understand? My ass! Revenge time! My ass! Revenge time! No, come on! ありがとう。なんでお前尻を連呼したんだ。俺死ぬかと思ったわ。払いてー、マジで。マジ払いてー。マイアスリベンジタイムって。どうし、状況が分かんないもんな。マイアスリベンジタイムで。皆さんツイートしてください。あのインスタ見た人もツイートしてください。マイアスリベンジタイム。ハッシュタグ。で吉田の写真をあのつけてます。どういう風に訳されんの？毎朝リベンジタイムって。あいつがあんな足だけで言ったから。名詞だ。もうようわかんねえんだよな。いやー面白い。払いて。いやなんか。試合の記憶はあいつ全部。いや本当に上書きしたね。いや払いたい。いやでもあれでしたね、結果的に、最後の最後、インタビューコメンタリーブースね来てくれなかったけど、マシモさんと花見はでも吉田が来てよかったかもしれないですね。あの名言でこんな名言が生まれるとは思わなかったから家帰っても笑うと思うわ俺。いやすリベンジタイムいやよかった、ということでね、何中終わり方やね、シーズン2は最後の最後全部持ってかれたな。全部持ってきましたね。そう、いやでもあってなおね、こんな笑いもね提供することができてもう素晴らしかったんじゃないですか。毎朝リベンジタイムで、いや最後はね笑顔で終われましたよね。シーズン2途中いろいろね休止とかあって、ちょっとねちゃんと正直ね最後までちゃんと続けれるかもね不安な状態だったんですよ 2WF に関しては。それをねまあ無事になんとか前回になりましたけどもね完走することができて本当に良かったですね。会社からすればさ一番に切り捨てる部門だもんね、ここなんて。そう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 、そう会社からすれば勝手に我々やってるもんだからさ。そうそうですよ、一番に切り捨てられる。はい、Google 翻訳だと私のお尻の復讐の時間だそうです。マイアスリベンジタイムは。マイアス T シャツとかね求める方もいらっしゃいますね。次の 2WF マイアスリベンジ。そうだ。2WF グッズで行こう。できたわ。布物はでマイアスリベンジタイムで、もうそれだけでいいですもん。黒白でそれだけでいい。できたな、次の T シャツ。その外国人の方が着る日本の T シャツみたいな感じでね。それは俺買うわ、俺買うわ。いやいいな、これはもう
速さが大事ですね。うん、うね、もう初動早く動かさないと。早速あの発注する。そう、発注しましないと。毎朝リベンジタイム T シャツ。3枚書いてる。ありがとうございます。いや、いいね。いいグッズができましたね。はい、2WF のために。いやよかったよかった。疲れたわ。笑ったー。はい、ということでね。あ、痛風量産泊の T シャツも欲しいそうです。痛風量産泊作る？痛風量産泊はデザインどうしましょう？まあ、ここにまあ量産泊とか入れて、なんか後ろになんかあれ心差したんだよね、あの旗が。はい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 、北方量産泊、はいはいはい、では水光殿では、はい、志なんだよね。なるほどなるほど。でもそれは私の志とかぶっちゃうから あんまりちょっとなんかそのツーでもいいかなと思って痛いって痛いって旗をこう痛いってわーっとバグの中で痛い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 誰か絵描いてくれないかなそれイラスト、いやいいですね、イラスト描いてくれたらありがてえな。三角市長でね、そう横山三町でねいやー疲れた。いやということで、感じで時間大幅に押してるね、これめちゃくちゃ押しましたね、シーズン2はい、こんな感じで、はい、終了したいと思いますけれども、最後に、はい、協賛の、協賛してくださった皆様の、お名前ご紹介させていただきたいと思います、はい、こちらです。はい、ツーエラブル福島原人レスラー後援会様ありがとうございました。ありがとうございます。株式会社武田様ありがとうございました。ありがとうございます。畠山サービス様ありがとうございました。ありがとうございます。仙道君様ありがとうございました。ありがとうございます。天ぷら若隆様ありがとうございました。ありがとうございました。もみじの手様ありがとうございました。ありがとうございました。有限会社新山様ありがとうございました。ありがとうございました。有限会社寺村建設様ありがとうございました。ありがとうございました。と以上のですね、ご協力いただいた皆様のおかげで、はい、2WF、今回もセカンドシーズンも最後まで無事に、はい、配信を終えることができました。いやそうですね、本当に皆様ありがとうございます。あとね、このグッズやらをね買ってくれた皆様や、配信でスーパーチャット等を投げてくださった皆様のおかげで、はい、本当に皆様のおかげでこの 2WF、最後までシーズン2走り切ることができました。本当にありがとうございました。で、まあ、先週か水曜日か水曜日見たけども、はい、あのサードシーズン受けた、はい、いろんな、ね、資金調達のためにそうです、ね、グッズを、ね、考えてまして、はい、グッズ展開をしようと。まあこの後にやりますその過去映像とかを集めたような DVD だったり、はいはい、あとは、まあ、先ほどつい先ほど、はい、グッズができました、はい、グッズアイデアができました。そうマイアスリベンジタイム T シャツ、そうこれは絶対欲しい、その辺を、ね、作ってサードシーズンのためにいろいろと蓄えていきたいと思ってますので、はいはい、なんでね、ぜひとも皆様、うん、もしね、そんな、2WF 関係のグッズですかね、うん、まあ大体あのグッズ名の最初になんか 2WF とかつけますか、なんか分かりやすいよ、そうだね、これは 2WF の、あの運転資金になりますよ、ね、みたいなために、はい、なんかそういった感じのね、はい、グッズを、これから作っていこうと思いますので、はい、ぜひとも皆様、ご購入していただければサードシーズンができるかもって感じなので ね、はい、ぜひとも皆様、ご協力、よろしくお願いいたしますと、はい、いうことで、はい、シーズン2、はい、2WF のシーズン2、これにて終了となります、うん、生放送をご覧の方々は、最後のシーズン2ラストの、お宝、うん、試合映像がございますので、はい、そちらもお楽しみくださいと。今日は本当にお宝、今日は本当にお宝です、うん、おお本当にお宝、本当の意味でのお宝です。那須田愛氏、まあ、それは見てのお楽しみということで、はい、はい、そうですね、はい、ということで、こんな感じで 2WF シーズン2は、うん、以上となります、はい、まあ、1ヶ月間じゃないけども、全9回、ご視聴していただいた皆様本当にありがとうございました。ありがとうございました。またシーズン3でお会いいたしましょう、うん、はい、それでは皆さん、しばしの何お別れ、まあ、しばしのお別れです。それでは皆さんシーズン3で会いましょう。それでは皆さんさよなら。